今日は沖を作ろうという話です。沖、沖火とかねいう言い方します。焚き火をやって最初こう火を起こして、でずっと燃え続けて、である一定の量がこう燃え続けるとこういう状態になるわけですね。これはかれこれそうやな3時間から4時間ぐらい経った状態なんですけど、太い薪も入れて、でその薪が燃えて、で全部火が通って赤く、そして白くですねなる状態、これを沖と言います。でこの沖ができると見た目は炎は上がってないんですけど、とても温度としては高い状態になってるんですよね。焚き火で料理をするっていう時、実はベストなのはこの沖の状態なんですよね。でなんか初めてやったり最初のうちは火がわーっと燃えてるところで、なんかその火にかざしてね、なんか焼きたくなりますよねなんか心情的に。でもそれやると、例えば肉を焼いたら丸焦げになったりするわけですよ。なんでみたいなね、いうことなんですが、料理をするときはその炎自体があると焦げやすいので、この炎がない沖の状態を作って、で例えばこの上に網乗っけて焼くとか、それからダッチオーブンというその鍋ですねはこういう沖の状態でドンと入れて、でそのまま食材を入れて、であとはグツグツほったらかし蓋しといてね、でしばらく経ったら美味しい状態で出来上がっている。なので焚き火料理は沖で作るっていうところを知っといてください。それからね、沖のいいところはめちゃくちゃ落ち着きますよね。この赤い白い、なんというかこう光ってる状態をずっと見てるだけでね、こうチリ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 してるんですけど、とても気持ちが落ち着きます。今夕方にだいぶかかっているので、そうするとこの赤い色もねとても映えて綺麗ですよね。焚き火のクライマックスは沖、ここができるとこまでしっかり育ててあげる、そんな感じですね。本当は僕は入らずにもうちょっと寄せて、この沖のパチパチという音を感じてもらいたいんですけど、すいません、一応こんな絵でやらせていただきました。ということでね、今日は焚き火の沖という話をちょっとさせていただきました。じゃあまた。